あなたの判断は正しいのでしょう。いかなる時も間違いなく。あなたの裁きに感情はなかった。私も感情で人を裁こうなどとは思いません。できるはずがない。今から私は感情の置き場を探しに行こうと思います。神よ、お別れです。見送りに来たんだ。カーディナルではなく、一人の友人として。今だけは昔のように。年季の入った良いボトルだな。お前がくれたものだ。私はカーディナルとしては小さなことに気持ちが行き過ぎる。人と人、それ以上に小さなことがあると思うか。そうだ、我々は自分に都合よく善悪を取捨選択しているに過ぎない。故に私はただ無性に彼を殺したいのだ。ふん、廃墟とはいえ、ここは神の降りて来られる場所。人の生涯を司る者を神と称するならば、感情の置き場は見つからない。だから私は翼を折り落ちていくんだ。彼は言ってしまったわ。本当にこれでよかったの？自分自身と同じ生き方を否定できるわけがない。おお、久しぶりだな。1年、2年ぶりか。今日はなんだ、仕事の話か？ゼファーという若者に用がある。お前が引き取ったと聞いてきた。あいつは今留守でな。そうだ、旅に出てる多分。なんだ、要件があれば伝えておくけど。いつまでも疑問が残ったままでな。私はあの事件をずっと調査していたんだ。あれはすでに終わった話だろう。お前らの神の裁きというやつでな。神か。私はお前の考え方に共感を覚えたのかもしれん。今日は神に仕えるカーディナルとしてではなく、一人の男としてここを訪れたのだ。ならなおさら会わせるわけにいかないな。お前はあの若者を肯定するのか？ならば今すぐ私を殺すがいい。私はいつか必ずお前の敵となる。それとも今から私に雇われるか？金ならいくらでも出すぞ。肯定はしない。
ゼファー君、経典はまだ持っているかね。ぜひ会って聞きたいこと、そして伝えたいことがある。このエリアに続く橋、そこで会おうではないか。二人きりで。バシロ、ゼファーがいないわ。行ったのか。ねえ、助けに行かないの？あいつが一人で行くって決めたんじゃな。そんな。ようこそゼファー君。私を覚えているかね。君の処刑に立ち会った剣士官、シャンデリア第10区の統括カーディナルだったラガーフェルドだ。私が今日ここを訪れたのは、遺族や関係者たちの感情、そして私自身の感情の置き場所を求めて。礼拝中、廊下の列の最後尾から乾いた音と小さな悲鳴が聞こえた。事件の始まりだ。やめろ。我々が到着したのは20分後。あのような惨状を目の当たりにすると夢にも思わなかった。教えてくれ。廊下の壁際に寄りかかって倒れていた少女は最後に何と言ったのか。爆発で遺体が確認できない者もいる。母姫は一体何と刻むかね。全身に数十発の弾丸を受け、こと切れていた少年の母親は君を許すと言っている。教えてくれ。なぜお前が生き延びて彼らは死んだのか。お前にはそれ以上の価値があるというのか。お前の存在が私の感情を逆なでする。存在自体が神への冒涜、人々の信仰を根底から崩し得る存在。頼むから死んでくれ。君はまだあの頃の経典を持っているかね。最後のページを開いたことはこれと同じものが挟まっているはずだ。あの進学校には孤児も多かった。君が頑なでなければ真実を伝えられただろうに。君が全ての元凶なのだよ。だって俺
がいいだろう。それで償えるとでも思ってるの？中途半端！どうせ死ぬなら勇気を持って死んでよ。なんで俺生きてんだろう。あなたがいたから私がいる。それじゃダメ。俺、ああ、リーンベルを幸せにしたい。そうか。それができたら死のうかな。無条件で私に付き従っているのではありません。あなたが私を信用してくださるからこそ彼らも協力を惜しまないのです。実感がありません。それで良いのです。あなたはあなたのままでいてくれれば、あなたがいてくれてよかった。アントリオンは良き相談相手だった。目指すべき未来像を共有できる本当の仲間だった。しかし今は距離が遠くなるばかりだ。ラガーフェルドも行ってしまった。すでにカーディナルは一枚岩ではない。フリーダがいた頃には戻れないのだ。今日はいつにも増して元気がないわね。あの変質鏡のガリジャーノンでさえフリーダには忠誠を誓っていた。あなたは教皇を愛していた。ラガーフェルドもアントリオンも変質鏡のガリジャーノンも皆彼女のもとに集い、永遠に続く人々の幸せな世界、未来を夢見ていた。危うく私は一人になってしまうところだった。君がいてくれて。